俺は父上と宮廷魔術師。もう許してくれ、ウルズール。お前の言う通りしてきたであろう。生贄となった娘たちに懺悔なさい。あなたが強情を張ってなかなか秘術の書を渡さぬから、私も手下の竜を呼ばねばならなくなったのです。秘術の書を返してくれ。 やはりあれだけは二度と。ガロン王の苦しみはこんなものではありませんぞ。やめてくれ。拭ってもこの手に残る父王をこの手にかけた罪深き感触。安堵されよ。この苦しみも間もなく終わる。 今一度術を使い冥界に現れるガロン様を玉座へと呼び戻した時、それでどうするというのだ。獣となった父を王に据えて、予言にあろう。終焉を招く偉大なるお方となるのだ。そして終焉の獣と名乗り、新たな世界をお作りになられよう。 このティトレルの弓輪を合わせ持つならば叶う我願い。黒幕はお前だったのか、ウルズール。これはコルネリウス王子。死の国から戻っただけでも驚いたのに、怒り狂うワグナーに出会ってもなお生き延びるとは。全てお前の差し金か。 その強運をガロン様が持ち合わせておられれば。だがもうすぐだ。我が主が戻られる。ガロン様の復活だ。今ようやく分かった。ガロン王がどうして私に剣を託されたのか。死の国で出会ったあの時、確かに聞いた。安らかに眠らせてくれと。 呪わしい過ちをもう一度繰り返すなど、ガロン王は望んでおられぬのだ。偶然と必然が私を使わせた。お前の悪行を打ち砕くようにと。戯言を申すな。王は忠臣をお待ちだ。もう誰も止められはせぬぞ。コルネリウス、やはりお前か。
Hold it!
いらっしゃい。はっきり言って。今回は新しいレシピを。さあ、ごち。かしこまりました。以上でよろしいですか？ありがとうございました。それ。Thank you.
罠をかいくぐってくるとは。だがもう限界の様子。随分とやられたもんだ。邪魔はないな、コルネリウス。生きていたのか、イングベイ。邪魔になった俺を葬ったつもりだろうが、残念だったな。魔法使い、どうあっても約束は守ってもらうぜ。さあ、分け前をいただこうか。タイタニアの秘術とやらを出してもらおう。
干上がった川の口うるさいカエルめ、お前ごときに釣り合わぬ宝よ。そいつのようになりたくなくば下がっていろ。このティトレルの指輪がまだこちらにあることを忘れるな。ふん、その指輪をよく見ろ。本物はどこだろうな。なんだと、少年の腐った小僧め、後悔することになるぞ。イングベイ、聞け。ベルベットが、姫が生贄として捕まっている。そういうことだ、抜かりはない。お前たちは双子だったな。私に忠実なしもべ、ドラゴンのベリアルがこの先で生贄を前に控えておる。卑怯者め。人のことは言えまい。お前が逆らうなら、あの娘もここで始末する。だが本物の指輪を渡すなら助けてやるぞ。そうかい。傷は治ったはずだ、コルネリウス。行け、ベルベットを頼む。ドラゴンを相手にしようというのか。動くな、ウルズール。お前の相手は俺だ。指輪を渡す気はないようだな。あれが魔法使いのしもべか。離れよ、ドラゴン。その人に触れるな。お前の方こそ猿がいい。近寄る者はこの牙の餌食とせねばなら。それがウルズールの命令だ。誇り高い竜がどうしてあんな魔法使いに従うのだ。心臓を締め上げる鎖で支配されている。あいつの命令に逆らうことができない。お前が私を葬る力を持つなら救ってくれ。この縛られよどんだ魂を。もううんざりだ。この地下水路に隠れ住み、命令で人を喰らうのは。私を哀れだと思うなら殺してくれ。这里。
あいつめ、意外にありよる。このままではまずい。まさかやられたわけではあるまいな。起きろ、ベリアル。よし、戦え。まだ死ぬには早いぞ。どうした？言うことを聞け。肉、締め上げようと無駄だ。すでに我が心臓はえぐられてない。なんだと、お前はもう。その通り、こうなっては竜も長くはない。引き際をわきまえるのだ。魔術師よ、悪魔の契約が切れる時が来た。待て。我が命は今尽きる。さあ、共に行こうぞ。父上、魔術師は生贄の脅威とともに死の女王の統治する国へと去りました。タイタニアに刺した影は消えた。コルネリウス、わしに王の資格はない。国はお主に委ね、王位を退きたい。私は見ての通り獣の姿。プーカの王など国民は納得しない。弱気になっている場合ではありません。父上、この上は自ら招いた混乱に国王として責任を取るのです。王の資格がない王ならなおのこと、タイタニアに王道を示す時なのです。民に心を向け、誠意を持って公正な政治をなさってください。コルネリウスの最後の願いです。お聞き届けください。どこへ行く、コルネリウス。プーカはプーカの住むべき場所へ。私もあの人への思いに幕を下ろさねば。ベルベット姫、森で待ち合わせたあの時、あなたに伝えたかった。私は生涯あなたを愛する。そうです、私はコルネリウス。姿は変われど胸の内は変わらずに。ただそれだけをお伝えしたくて参りました。コルネリウス様をプーカに変えたのは私の兄イングベイです。あなたが望むならあの男を許そう。コルネリウス様、あなたのおそばで償いをいたします。同情と愛情を混同されるな。もうあなたにふさわしい男ではない。この身と心を引き裂いてあなたの元から去りましょう。情けなどではありません。きっと後悔する。いいえ、コルネリウス様、ご覧なさい。あなたを抱き寄せ守る腕はこんなにも小さい。いいえ、前にも増してたくましく感じられます。あなたを招く王宮はもうない。私は今や寄る辺もない身。コルネリウス様と住まう場所ならばたとえ屋根がなくても。どんな姿になられようとあなたは変わらずあなたです。私の愛も変わるはずがありません。さっきまで絶望にうつろだったこの胸に希望と喜びが満ちてくる。今はいつか人間に戻れるとさえ信じられる。私は何も失ってはいなかった。ベルベット姫、誓います。私の力であなたを必ず幸せにすると。